じゃあ手を添えて後ろにゆっくり反ってみましょうか。OK です、OK です。今お体を動かしてみた感じはいかがでしょうか。なんか最初痛み、後ろ倒れる時痛みあったって言ってたんですけど、全然なくてめちゃめちゃ後ろに倒れます